出そうで出ない。止まらない。そんなくしゃみ、止めるちょっと意外な方法があるんです。それが、鼻の下を指で軽く押さえること。くしゃみは鼻腔の刺激によって起きる三叉神経の反射。鼻の下はその神経の一部が通っていて、軽く刺激すると反射が和らぐケースがあるんです。また、深呼吸や明るい光から目をそらすことで意識をそらすのも効果的と言われています。科学的に完全に証明されてはいないけど、試す価値はあり。止まらないくしゃみに話したプッシュ。ちょっとした裏技ですっきり。いいね&フォローで毎日雑学。